フライデービデオをご覧の皆さん、こんにちは。高畑充希です。新田真剣佑です。同期のさくらはどんな逆境にも自分を貫いたさくらと同期たちのかけがえのない10年間を描いた物語です。10年という時の中で同期5人がどのように成長していくのか、最後まで見届けてください。なんてさくらばっかりこんな目に遭わなきゃいけないんだろうね。これが噂のおじいちゃんのコロッケか。うんまっ。実は俺付き合ってる人がいて。待たせ蓮太郎。犯罪だよ犯罪。考え直してください蓮太郎君。ふるさとの島に橋を架けるのはお前の夢だろうが。島の人たちに嘘をつけっていうのか。そんなの桜らしくないよ。じゃあ桜の夢を諦めろっていうのか。桜の気持ちを考えたらそうするしかないって。俺たちだって桜のためを思って。あもう喧嘩はやめてください。ちいとばか話が。桜なーに。ああ呼んだだけだ。お前の思った通りにやれ。お前が決めたことなら全力で応援する。私には夢があります。じいちゃんやらよ。おじいちゃん、じいちゃん目覚ませてば。同期のさくら、水曜夜10時。